こんにちは、婚活ママです。皆さんアップデートしてはりますか？ほとんどの方が iPhone はじめ様々なソフトウェアの更新アップデートをしてはると思います。ではここでお尋ねします。婚活のアップデート大丈夫ですか？婚活のアップデートって何のこと？とご存じない方、気づかない方も多いようです。婚活にもアップデートが必要です。自分の今まである土台の上に新しいものを付け加える、付加価値をつけていくということです。本日のお題は婚活アップデート抑えるポイント3+1。惰性で続けるのは時間の無駄。いつまで自己流でやるの？1つ目、自分自身の魅力を知り自信を持つこと。2つ目、常にポジティブマインドで婚活最優先で臨むこと。3つ目、希望条件を明確にし、譲れない点と譲れる点をはっきりさせること。そして最後に何より大事なプラス1、それは登録準備は全集中で、他の3つができていてもここの手を抜いたら命取りやと肝に銘じてください。婚活を効率よく順調に進めたい方、なかなかうまくいかずに悩んでいる方、頑張って活動してるけどもう少し手こ入れしたいという方にお役に立つ内容です。どうぞ最後までお付き合いください。1つ目の自分自身の魅力を知って自信を持つこと。そのためにはまず自己分析を行う自分の棚卸しのことです。自分の価値観や目標を明確に、そして長所短所、趣味や興味のあることを把握して、まずは自分をよく知ることです。いろんな方とお話をしていて、最近よく思うんですが、ご自分のこと分かってない方が意外と多いです。あなたはどうですか？コミュニケーションスキルを磨く、積極的なコミュニケーションを心がけることからですが、苦手な人はついつい引っ込みがちです。話すことが得意じゃなくても、相手の話に耳を傾け、共感し、うまく相槌を打てるように心がけましょう。こちらの動画で詳しくお話ししています。2つ目、常にポジティブマインドで婚活最優先で臨むこと。そのためにはまず自信を持つ。自分のいい面に注目し、自信を持ってお相手と向き合います。ここで注意すべきことは、決して天狗になって上から目線は厳禁です。婚活はスタートダッシュが命。婚活すると決めたら、婚活最優先で取り組みます。相談所での婚活の場合、登録情報がアップされたその日から、婚活の鮮度が落ちていくという残酷な現実を事務的に胸に刻んでおきましょう。メルカリと一緒です。新しい人が検索画面の上に出る仕組みです。日が経つほどにあなたは下の方に。アマゾンで買い物をするとき、5ページ、6ページ、7ページと検索しないでしょ。ほとんどの人が3ページまでで決めているという統計が出ています。だから3ページ目くらいまでにいる間に、ちゃっちゃと活動することをお勧めします。あなたにとってとっても有利です。ポジティブマインドで、婚活を成功へと導くためには、お相手のいいところを見つけることが重要です。良くないところ、いわゆるあらは、見つけなくても嫌でも目についてしまうからです。お相手の悪い面ばかりに気が入ってしまうと、自分に合うお相手と出会うことから遠のいてしまいがちです。また、うまくいかないとき、物事の悪い面ばかりにとらわれていると、なかなか前へ進めなくなり、時間ばかりが過ぎていきます。うまくいかなかった原因に向き合うことは必要ですが、まあ、ええか、次頑張ろう、と、出会ったお相手とポジティブ思考で向き合うと、お相手のいい面を発見することが多くなり、婚活の後押しをしてくれることでしょう。3つ目の希望条件を明確にし、
譲れない点と譲れる点をはっきりさせること。条件に固執せず出会いの間口を広げましょう。お相手の地域、年齢、年収、職業、身長、体重など細かく設定しすぎたことが足かせとなっているケースが多いです。思い切って年齢の幅を広げてみる。45歳までで検索していたら46歳の素敵な方とのご縁を逃してしまうということです。このこだわりが多ければ多いほどマッチングは難しくなっていきます。そのこだわり絶対ですか？自分で婚活の間口を狭くするのは今日からやめましょう。出会いは多ければ多いほど結婚ができるチャンスが広がります。最後に一番大事なプラスワン。登録準備は全集中で。登録の準備に手を抜かない。プロフィール写真は奇跡の一枚を撮る。かといって過剰な修正や盛りすぎは NG。たとえお見合いで会えても交際につながらずご縁を逃してしまいます。たまーに私内面を見てほしいんで写真にはこだわるつもりないんですという人がいます。相談所での婚活は条件から始まるお出会いです。条件、プロフィールを読むのは写真を通過した人のみです。写真が目に留まらなければあなたの素晴らしい内面はずっと日の目を見ることはありません。反対にこんなケースもあります。写真をきれいに写しすぎて実際に会った時がっかりされたくないんです。気持ちはわかりますが写真を見てポチッとされんことには実際に会えることもがっかりされることもないんです。入会されたら撮影できるお衣装選びから始まります。手持ちのお洋服の写メを見せてもらいますが婚活に適したものをお持ちの方がほんと少ない。ご予算を聞いてお見合い写真用、そしてデート用のお衣装を賢く選んでからの写真撮影です。弊社は過度な修正ご法度です。ただしプロのヘアメイクさんとカメラマンの方にその人の出来上がりイメージを伝え最高の一枚を仕上げてもらっています。多くの人がお見合いを組み始めてからエンジンがかかる感じです。お見合いを組む前から、いいえ、もっと前、写真できるお衣装を選ぶところから、あなたがポチッとされるか、スルーされるかの分かれ目なんです。あなたの良さをアピールができる、婚活に適したお衣装を選ぶ。男性も女性もここ簡単に、適当に済ませすぎの方が多いです。なかなかお見合いが組めませんというのは、ほとんどがこのタイプの方。プロフィール欄は自己プレゼンの場です。手を抜かず丁寧に取り組みましょう。こちらの動画で詳しくお話ししています。この発想をちょっと変えるだけで、あなたの婚活は前へ大きく動き出すはずです。本日は婚活アップデート、抑えるポイント3+1、惰性で続けるのは時間の無駄というお話をしました。担当者からのアドバイスを意味を理解して行動を起こせる人は婚活でのアップデートもスムーズに運びやすいです。婚活でのアップデート、一人では難しいし自信がなかったり的確なアドバイスを必要とする方や個別にサポートをしてほしいという方、結婚相談所での婚活を検討されている方の相談に乗っています。オンラインで全国対応が可能です。どうぞ安心してご相談ください。QR コードから、または概要欄の URL をタップしてご連絡ください。婚活ママチャンネルは短期間でちゃんと結婚できるノウハウを配信しています。うまくいかずに悩んでいるあなたの婚活が劇的に前に進みますので、チャンネル登録をして繰り返しご覧ください。あなたにとってハッピーなハッピーな幸せ満開の婚活になりますように。最後までご視聴いただきありがとうございました。